今回はね、あの山梨県の本栖湖にあるね、富士芝桜祭りっていう場所行ってみました。朝6時から営業ってことでね、ゴールデンウィークのこの4月30日だったんだけども、朝6時オープンっていうことなんで3時起きで向かってみました。天気は案の定大雨です。風も強く、そんな中でもこんなにね誘導員の方がいましてね、晴れてたらどんだけ混むんだろうか。もう噂ではね、周辺の道路が1本しかなくて、もうキロ単位でつながってしまうことも。ただ今は人が少ないんでね、早く来てしまうと駐車場は奥に連れて行かれちゃうんですね。本当混むんだろうね。駐車場は本当に広いね。これお金はね、後で分かるんですけども、入り口のところでね、駐車場代もまとめて払うんですよ。まあ、そんなわけで、この雨の中泊まりました。まあ無事到着しました。簡易トイレあったけど、だいぶ向こうだったけど行ってみよう私は。あれは違うの？違かったらあれだから、ちょっと遠いけどしょうがねえよな。こんな止め方でいいんじゃないきっと。相当すごいね。うん。これは傘ささずにいられない雨ですからね。すごい。カッパあるといいですね。で、入り口がこちらなんですけども、まあ、桜葉餅が有名なんですけど、そして後ほど紹介しますが、この水わらび餅。すごいね。まあ、まずこの雨の中ね、まず周辺を見てみましょうかね。これ入り口です。で、これは一番最後に周回して結局出口に戻る時なんですけども、この水わらび餅、これがね一番のおすすめなんでね。桜葉餅はちょっと食べれなかったんですけど、あの外で食べるとね、きな粉吹っ飛んじまうんでね、車の中で汚さない方法ってわけでもないんですが、とりあえずこのね、みずみずしさを伝えたかったんで、見ていただきたいです。もうあの信玄餅とか好きな方にはね、たまらないおやつなんだ、スイーツなんだろう。まあ、ぜひ買って食べてみてください。 SNS でも結構取り上げられてて、これ富士山の天然水で、この見た目はなんかスーパーボールでね、もう食感はね、まあ見ていきましょうか。この封がね、すんごい強い接着力なんですよ。これ子供の手じゃ開けられないですね。子供の手じゃないや、子供の力ですね。大人でほんとかなり踏ん張って開けました。ちょっと早送りして回しますけど、気の短い人だったらね、この蓋開いた瞬間に中身が吹っ飛んじゃう可能性もありますね。かっこいい。プルプルーなんて。これ美味しそうに見えるかどうか疑問だな。車の中で食べるにはね、汚さないようにするためにやむを得ない。ちょっとね、容器に入れた食べ方はね、上品ではないけど、外がこんな感じでしたのでね、本当はここで美味しそうに撮影したかったんですけど、うん、風のない車の中で安全に食べることにしました。で、これね、箸で掴んでもね、形が崩れないんですよ。あの、なんつうんだろう、ゴムまでいかないけど、とにかく
ところてんのようにとかこんにゃくみたいにスパンって切れないで、ガムまでいかないけど、まあ、あとは実際に買って自分で食べてお楽しみください。食べ方はさまざまですからね。まあこんなわけでこの雨の中周回することに、周回じゃないな、散策してみます。どうでしょうこの絶景、雨でもねトラウマになりますね。晴れてたら思い出。わあこれね、中には一人で来てる方もいらっしゃるんですよね。あとはじっくり見て回っていただきたい。自分が行った気になれるかと思えればもう本当ありがたいっていうか幸いですね。ベンチも誰も使用してませんね。っていうよりこんだけ雨降っちゃうね、ほぼ貸し切りっすよね。晴れてたら大混雑確定でしょうね。こういうね一工夫されたねお花畑がねあるんですよ。中にはねいろんなおしゃれだっていうか可愛らしいねお花畑もあるんでね、小さいお子様、ご高齢の方、ツアーでもねやっぱり全国的に有名で、地方に住んでる方も一度は行ってみたいっていうね場所でもあるようなんで。でこちらがこの船、もう自分ねこの傘さして船乗ったの初めてですよ。これただこう見るとねちょっと歩道のとこがあってかっこ悪いんだけども、写真のね撮影の仕方次第ではこの花の池っていうか、あすごいね、海にねいるようにこんな感じかな。そうそう、こっちがいいんだ。こうだね、そうこの辺で今右端の歩道がちょっと映っちゃってるんだけど、うまくね切り抜くなりして、そしてこちらあの定番のどこでもドア、スマホをね縦にして撮影するときっと幻想的な景色が撮れるかと思います。今回はやっぱりこんなあいにくの天気ではございますが、雨でもね回る価値あると思いますんで、一度は行ってほしいですね。晴れてたらラッキー、曇ってたらまあまあ普通の運吉、雨はまあ大凶とも言えますが、雨の中でもねメリットあります。それはほぼ貸し切り、もうベンチも座り放題ではあるし、座りませんけどね。でも本当こんな人を気にせず撮影できるのはね雨の日だけでしょうか。晴れて出る時が恋しいとちょいちょい思ってしまいますが、どうぞご覧ください。では今回は BGM を入れないで雨と風の音をね堪能して見ていってください。この雨の中でもねウグイスとか鳴くんですね、まあ、鳥の鳴き声とかもねさえずりだあるんでね、まあ癒されるのは難しいですけど、どうぞご覧ください。現地の人から教わったんですけどね、これ雨降ってると花ってしぼんじゃうんですってね。晴れてると綺麗に咲いてるようです。もう風が強くてアルミの椅子がね、この椅子が飛んじゃったのか、見ての通りのようになって一つだけ起こして他を放置してしまったね。まあ後から気づいたんです。あ、入れないね。ここは入っちゃいけないみたいですけどね、なんかうっかり入っちゃいそうですよね、本当に。まあ、すぐ、すごい人もいそうな。ああ、そりゃそうだね。多分足りないと思うよ、このスペースは。人がいながらそんぐらいでいいけど。天気がね。晴れちゃったら、これ多分すごいことになるな。うん、すごかったみたいだけど。どうしようか。ついてるうち、旋回してみようか。ジュピターラビット。
折れちゃった。折れた？うん。いやー、傘が折れちゃってにょん。そりゃ折れるわな。どこが折れちゃったんだ。全部くっついてるな。やっぱり折れちゃってんだ。パキーンっていっちゃってるよ。うん、くっつけられっかな。ちょっと避難。じゃあ、あの富士山みたいな可愛いの撮って避難する。ちっちゃな。あれが？うん。原子のように。あれは行っていいのか。水がすごい。携帯置いて撮れるのね。このベンチでもきっとカップルには思い出に残る場所となるんでしょう。なかなかベンチの後ろにハートのマークのお花畑って憎い演出ですよね。これなかなか思いつきませんよね。これ考えた人すごいと思いますよ、本当に。こちらはなんか順番通り回っていくとお話がつながってるらしいですよ。自分にはわけわかんなかったですけど、まあ話のね、ストーリーを調べるって意味で回ってみるのもいいかもしれないですね。これは人間が座っていいんだろうか。ピーターラビットみたいな、ね、なんか話が続いてるんですよ。なんかあるバケツがあるで。このバケツは何なの。なんだろうね、そう話読まないで書いてある。あ、続いてんだ。キツネのトップのお話って書いてある。ピーターラビットさっきと全然違うんじゃない。なんかピーターラビット続き中にもあったんだよ。ピーターラビットあんまなかったからいいやと思って。
電気がついてないから、つけ忘れかな。ほう。あ、一歩つくんじゃない。行ってみっか。真っ暗、本当だ。あ、これ行っていいんだ、暗くても。行っちゃいけなかったのかな。いや、あ、でも大丈夫みたいで。まあ、こんな話してますがね、実は花嫁衣装の姿の人がね、気になって気になってしょうがなかったんですよ。これ上行ったらね、ちょっと覗いてみようかと思ってます。下の方で強風の中撮影してました ね、 大変だわ。これです。わかんない。やべ、なんか買い込まなきゃいけないよ。出口近くになりますと、お土産屋さんのね、この桜に桜餅と桜葉餅だ、あと水わらび餅ね、これがね有名なようなんでね、わらび餅はもうつるってしてね、喉に詰まる心配もないんで、ぜひ買ってお試しください。それではご視聴してくれた皆様ありがとうございました。